消防検査お願いします。はいはい。ちょっと厳しめに見ていきますね。うわー、嫌やな。ここもダメ。もうダメ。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 めっちゃ指摘してくる。仕事が増えて辛い。そうそう、私最近ね、車改造するのハマってまして。何、雑談始まったで。いい趣味ですね。ほんでね、このパーツ欲しいんや。これ見て。うわー、結構なお値段しますね。そうなんですよ。もしかしてこのパーツを買ってプレゼントしたらなんかいいことが起こるの？そのパーツ欲しいんですよね。あかんあかん、検査厳しめでお願いします。